新宮城は熊野川沿いの短角山に築かれた平山城です。現在の地には浅野忠義が築城しました。一国一城令で廃城となり、忠義が再築城した後、水野氏の時代で松の丸を含めた現在の姿に改築されました。現在は国史跡に指定され、短角城公園となっています。打ち込み萩、切り込み萩の石垣を現在も多く見ることができます。水の手は熊野川に面した場所で、港跡も残されています。洪水に備え、6メートルほどの高さの石垣が築かれています。20棟ほど建物跡が発見されており、備長炭を専売していた領主水野氏の住名屋跡と考えられています。城の西側には松の丸と金の丸が築かれています。金の丸は現在広場になっています。天守が築かれた場所からは熊野灘を一望でき、また会場からは天守が熊野灘の目印になったと言われています。新宮城の別名が沖見城と呼ばれたことも、海上交通に対する機能を物語っているのかもしれません。和歌山県朝日夕日百選にも選ばれた新宮城は、穏やかな熊野川の流れとともに市民に愛されながら今も生き続けています。